午前7時半ごろ、小豆島東部の沿岸から撮影した映像です。遠くの島の一部が浮いたように見える浮島現象が現れました。今朝は瀬戸内海沿岸の各地で寒い朝となり、最低気温は高松市で 2.4 度、笠岡市で氷点下 0.6 度、玉野市で 1.4 度と今シーズン一番の冷え込みとなりました。浮島現象は気温が下がった日に現れる蜃気楼の一種で、海面の温度より気温が低いときに温度差によって海面近くで光が屈折し、島や船が海から浮かんでいるように見えます。瀬戸内では今週冷え込みが強まる日が続く見込みです。